着ローラーとしてもご使用できます。カットループについた汚れはブラシなどでお手入れしてください。掃除機では取りにくい髪の毛や花粉などにも使えます。家中まるまるきれいにしましょう。電気を使わない騒音が出ないエコな掃除機、アズマのまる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 ベリー便利アズマ。まるまるコードがないので転がしながら家中まるまるお掃除できるまるまる。時間のない朝、周囲への音が気になる夜、そんな時のお掃除どうしてますか？そこでおすすめなのが電気を使わず騒音が出ないエコな掃除機まるまる。まるまフローリングの目地に入り込んだホコリはもちろん、カーペットに入り込んだゴミまで汚れをかき出し、粘着テープで吸着します。その秘密はこのカットループ。特殊加工のブラシがカーペット起毛部にたまったゴミを面白いほどにかき出します。まるまる使い方は簡単。本体をケースから矢印の方向にスライドさせて取り出します。あとはカットループを転がすだけ。効果的にゴミを吸着するのでカーペットなどを傷める心配がありません。嬉しいダブルローラー構造だから粘着テープがおよそ2倍長持ち。テープ代も丸々1本お得です。まるまるもちろん粘着テープを下にして粘着ローラーとしてもご使用できます。カットループについた汚れはブラシなどでお手入れしてください。掃除機では取りにくい髪の毛や花粉などにも使えます。家中まるまるきれいにしましょう。電気を使わない騒音が出ないエコな掃除機、アズマのまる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 ベリー便利アズマ。まるまるコードがないので転がしながら家中まるまるお掃除できるまるまる。時間のない朝、周囲への音が気になる夜、そんな時のお掃除どうしてますか？そこでおすすめなのが電気を使わず騒音が出ないエコな掃除機まるまる。まるまフローリングの目地に入り込んだホコリはもちろん、カーペットに入り込んだゴミまで汚れをかき出し、粘着テープで吸着します。その秘密はこのカットループ。特殊加工のブラシがカーペット起毛部にたまったゴミを面白いほどにかき出します。まるまる使い方は簡単。本体をケースから矢印の方向にスライドさせて取り出します。あとはカットループを転がすだけ。効果的にゴミを吸着するのでカーペットなどを傷める心配がありません。嬉しいダブルローラー構造だから粘着テープがおよそ2倍長持ち。テープ代も丸々1本お得です。まるまるもちろん粘着テープを下にして粘着ローラーとしてもご使用できます。カットループについた汚れはブラシなどでお手入れしてください。掃除機では取りにくい髪の毛や花粉などにも使えます。家中まるまるきれいにしましょう。電気を使わない騒音が出ないエコな掃除機、アズマのまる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 ベリー便利アズマ。まるまる
コードがないので転がしながら家中丸々お掃除できるまるまる。時間のない朝、周囲への音が気になる夜、そんな時のお掃除どうしてますか？そこでおすすめなのが電気を使わず騒音が出ないエコな掃除機まるまる。まるまフローリングの目地に入り込んだホコリはもちろん、カーペットに入り込んだゴミまで汚れをかき出し、粘着テープで吸着します。その秘密はこのカットループ。特殊加工のブラシがカーペット起毛部にたまったゴミを面白いほどにかき出します。まるまる。使い方は簡単。本体をケースから矢印の方向にスライドさせて取り出します。あとはカットループを転がすだけ。効果的にゴミを吸着するのでカーペットなどを傷める心配がありません。嬉しいダブルローラー構造だから粘着テープがおよそ2倍長持ち。テープ代も丸々1本お得です。まるまる。もちろん粘着テープを下にして粘着ローラーとしてもご使用できます。カットループについた汚れはブラシなどでお手入れしてください。掃除機では取りにくい髪の毛や花粉などにも使えます。家中まるまるきれいにしましょう。電気を使わない騒音が出ないエコな掃除機あずまのまるまる。まるまる。ベリー便利あずま。まるまる。コードがないので転がしながら家中丸々お掃除できるまるまる。時間のない朝、周囲への音が気になる夜、そんな時のお掃除どうしてますか？そこでおすすめなのが電気を使わず騒音が出ないエコな掃除機まるまる。まるまる。フローリングの目地に入り込んだホコリはもちろん、カーペットに入り込んだゴミまで汚れをかき出し、粘着テープで吸着します。その秘密はこのカットループ。特殊加工のブラシがカーペット起毛部にたまったゴミを面白いほどにかき出します。まるまる。使い方は簡単。本体をケースから矢印の方向にスライドさせて取り出します。あとはカットループを転がすだけ。効果的にゴミを吸着するのでカーペットなどを傷める心配がありません。嬉しいダブルローラー構造だから粘着テープがおよそ2倍長持ち。テープ代も丸々1本お得です。まるまる。もちろん粘着テープを下にして粘着ローラーとしてもご使用できます。カットループについた汚れはブラシなどでお手入れしてください。掃除機では取りにくい髪の毛や花粉などにも使えます。家中まるまるきれいにしましょう。電気を使わない騒音が出ないエコな掃除機あずまのまるまる。まるまる。ベリー便利あずま。